しくお願いします。あとお腹の前で持ってもらう感じで、はい、はい、はい、ありがとうございます。こちらお願いします。よいしょ。はい。で最後ぐっと前かがみで伸び出した感じで、はい。はい、大丈夫です。ありがとうございます。おすすめのページはいっぱいあるんですけど、一つは買ってくださった方の特権にしたい。ピッカピカのお尻のページがあるので、それは見て確かめていただきたいんですけど、今日お見せしたい、これはキューバでやってよかったなって思うページはここです。このページを撮影するためにキューバに行きました。結構すごいジャンプありますけど、大変じゃなかったですか、撮影は。そうですね、でもクラシックバレーを SK48 に入る前の13年間、結構真剣に取り組んでいたことだったので、なのでなんだか昔の血が騒ぐというか、砂利があって踊りにくいとかいうよりも気持ちよさの方が勝ちました。本当に思い出のページです。須田さんといえば世界選抜総選挙、はい、第2位でしたが、はい、それから2位になって何かご自身で変化とか、はい、周りのなんかお弁当が豪華になったとか、具体的な何か変化などはあったりしますか？そうですね、やっぱりテレビにたくさん出していただけるようになったっていうのが一番の変化だなっていう、その仕事が増えたっていう実感はすごいあるんですけど、その中でも具体的なのだと、よくバラエティ番組とかの収録になると、日本撮りとかその番組さんがやってたりするじゃないですか。今までだったら1本目とか2本目だけとかいうお呼ばれの仕方だったんですけど、最近は2本とも読んでいただけることがあったりして、これってちょっと売れっ子が経験するやつじゃないかなと思って、すごいなんかワクワクしました。写真集出来上がって点数をつけるとしたら、はい、あ、なんかこれネットニュースで見たことある。考えとけばよかった。あ、どうしよう、点数ですか。でも人間って100点取ったら終わっちゃうというか、成長がなくなるっていうので、それに写真集出すことはなんか夢が叶ったからなんかすごく嬉しいけど、これが売れるかどうかっていうスタート地点に今立たされてると思うので、0点スタートで、はい、0点の方が伸びしろなので、ちょっと下げすぎましたか。今まで0点と言った方は誰もいないと。やった、違うか。パイオリア。